皆さんこんにちは。私はオーストラリアのゴールドコーストに在住しています、マッカイ清美と言います。この国に移住してちょうど12年になりますけれども、今私の住んでいるこのゴールドコーストでとても素敵な一つのネットワークが始まろうとしています。それは日本の東日本大震災、3月11日、まもなく大惨事から1周年ということになりますけれども、その1周年に向けてこのゴールドコーストの地域に住んでいる私たち日本人がですね、集まってこの現地でイベントをして、私たちの思いを遠い祖国に届けたい、そしてこのオーストラリアの皆さんにも一緒に支援をしていただいて、被災地やそして被害を受けた皆様に少しでも義援金をお送りしたいということから、このプロジェクトが始まりました。このプロジェクトの名前は311名もない絆ゴールドコーストと言います。そして今日はこれ第1回目の放送になるんですけども、まず私がちょっと先ほど思いついてしまったことがあるんですけども、もうどうせだったらこの舞台裏の実行委員会の皆さんの動きをですね、全てこのインターネット上で公開してはどうかしらと思ったんです。そして、急にこの番組を立ち上げることになりましたので、まだいろいろ写真のインサートとかですね、いろんな準備はできていないんですけども、これも全てドキュメンタリーということで、あとちょうど1ヶ月後に迫りましたこの3月11日のイベントを皆様と一緒にシェアをできたらいいなというふうに思っています。それではまずご紹介したい方がいらっしゃるんですけども、このイベントぜひ3月11日にやってみたいというふうにまず手を挙げた方がいらっしゃいます。その方はまだ私実際にお会いしたことがない方なんです。距離で言ったらおそらく車で30分ぐらいの距離にお住まいなんですけれども、クラフトの可愛らしいですね、フェルトのお人形を作っていらっしゃって、この地域で開催される青空マーケットの方でそれを出展されている日本の方です。今回のこの震災の、イベントがなければ、私たち同じ地域に住んでいてももしかしたら出会うことがなかったのかなと思うと、なんととても感慨深い気持ちになります。それでは早速お電話がつながっていますので、皆様にもご紹介させていただきたいと思います。はい、それでは千佐代さん、今お電話の方に出ていらっしゃいますでしょうか。千佐代さん、よろしくお願いします。はい、はじめまして。はじめまして。ゴールドコーストのあるクイーンズランド州境の町、ニューサウスウェールズ州サイドのツイードヘッズという町に住んでいる千佐代と申します。はい、はい、はい、今回千佐代さんがまずこのイベントをぜひやってみたいというふうに手を挙げられたということなんですけども、このイベントを、はい、なぜこの日にやりたいというふうに決心されたのか、そのあたりの一番最初の始まりから少し千佐代さん、いきさつを教えていただけますか。はい、はい、まず最初は3月11日のね、はい、震災が起こった瞬間、ちょうど私は PC の作業をしてたんです。はい、そこでニュース速報で、ええ、ね、ニュースが流れた時に、はい、とりあえずその時はショックで漠然として、ええ、その後1週間2週間続きますけれども、はい、とりあえずもうショックばかりで何が何だか分からなくて、もう怖い、はい、その感情ばかりに駆られて、それでどうしていいか分からなくて、はい、そのままだったんですけれども、ちょうどそのこのね、名もない絆という復興支援ソングに巡り合って、はい、でその巡り合ってきっかけというのは、その作詞を担当されてる周さんを、はい、実はその震災前から知ってたんですよ。はい、それでその周さんが参加されてるっていうことで、その名もない絆を聞かせていただいたんです。はい、その時になんか、もうなんていうか言葉に表せない感情がなんか現れてきて、はい、でこれなんか私なんかしないとっていう感情に駆られたんです。はい、うん、なるほど。それで、はい、うん、あ、すいません、その時にその曲を私何度も何度も聴いてたんです。はい、そしたら私2人娘がいるんですけれども、はい、その娘がこれはどういう曲とか言って聴いてきたんで、うん、はい、ちょっと説明してるうちに娘が歌いたいって言い始めたんです。はい、うん、それで私も、うん、私も歌いたいかもとか思って、うん、それで何度も何度もそれからまた聞いてたんです、一緒に。はい、それでこの曲を
もっとたくさんの人に知らせたいって思ったのが、はい、とりあえず初めのきっかけなんです。なるほどね、うん、はい、私も全く千田さんと同じ体験をしたのはテレビの画面に映し出される震災のあの状況ですよね。それで津波にどんどん町が飲み込まれていくと、それライブで私あの震災の日に見たんですよ。それでね、はい、自分の祖国であって、今こんな大震災が被害が起こっているのに自分は遠く離れて今何もできないっていう状態だったんですね、うん、ですごくもう何でしょう、心が一回壊れちゃったですね、あの映像とかを見ていて、うん、それで、うん、その後あの被災地被害に遭われた方たちが食料がなかったりとか孤立したりとかしていて食べ物がないっていう状況が続いた時に、私は近くのスーパーに買い物に行った時に豊富に物が溢れていてすぐにその欲しいものは手に入ると、そんな状況にあるけれども被災地の皆さんは今今日食べるものも物資が届かないという状況になった時に、なんかものすごく自分の無力感を感じたんですよね、あの時。それで千佐代さんは柊さんを前からその震災の前からご存知だったというふうにおっしゃってるんですが、偶然にもね、はい、私は作曲家の帯さんと別のイベントでその震災の前から実はあの存じ上げているんですよ。これ本当に面白いなと思うんですけども、ね、面白いですよね。全く全然別のイベントなんですよ。それも、まあ、あの Facebook のイベントが去年の1月にあって、その時の前日にもあのすごく素敵なドラマがあって、そのイベントの曲を前々日だったかな、帯さんが急に書くこと書いてくださることになって、イベントの前日がすごいドラマチックな動きがあって、それで私帯さんのその曲を聴いてすごいファンになってしまったんですよ。それでまあ震災の前からまあ作曲家の帯さんのことは存じ上げてたんですが、巡り巡って本当に不思議なのは、震災が起こった数日後に帯さんがこの名もない絆っていう曲を書かれた時に、今曲を書いてますと、それから曲が今できましたっていうその誕生の瞬間も実は偶然私あの Facebook 上であの知ることができたんです。それで巡り巡って本当に全然別のところから今回この名もない絆のイベントのお手伝いのお申し出があって、こうしてあの2日前に参加をさせていただくことになったっていういきさつなんですね。だから本当にご縁って不思議だし、私たちの思いっていうのは一緒なんだなっていうのは確認できたっていう瞬間だったんですよ。でそれの象徴する曲がやっぱりこの名もない絆だったのかなってあの今思ってます、はい。そして、はい、千佐代さんが手を挙げてくださって、そしてあのお友達から徐々に、あ、じゃあ私もぜひあのお手伝いをしたいっていうふうに声が上がってきてるということで、今日はもう一方ゲストをあの電話会議の方にお迎えしているんですけども、千佐代さんのお家のね近くだそうですけども、あきこさん、はい、それでは、はい、あの電話つながってますので自己紹介のお願いします。はい、わかりました、はい。ニューサウスウェールズ州ツイードに住んでおりますアキコと申します、はい。東京から来ましてオーストラリア15年になります。はい、はい、この度はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。アキコさん、私も2001年にこっちの方に本格的に移住してきたので、同じ地域にもう10年以上も一緒にいるんですけども、お会いしたことがないっていうのもまた不思議なんですよね。不思議なものですね。すぐ近くだったりするんですけどもね、もしかしたらどこかですれ違ってるかもしれません、はい。ただ、ね、なかなか縁、こう今まで接点がなかったというのは、はい、もう本当にご縁だなと思いました。そうですね、今回去年その震災の直後、はい、ゴールドコーストの地域でも日本人の人が中心になって、はい、現金活動っていうのかなりあの活発になってきていて、私もいくつか参加をさせていただいたんです、はい。それでその時に、こんなにゴールドコーストに日本の人が住んでたのっていうぐらいあのたくさん日本人の方が見えてね、うん、で、みんなあのもうこちらのオーストラリアに地盤があるから今すぐその日本に帰って何かこう肉体的にお手伝いっていうのは難しいと思うんですよ。小さい子供がいたりとか、ね、家族がこっちにいるからね、うん。でもあの日本祖国に対する思いはきっとみんな似たようなものがあると思うんですよ。だからこのオーストラリアにいながらにして、じゃあ何かできないかなって思った時に、このイベントだったりとか、はい、こうしてインターネットで、こういう情報をね、現地の情報をシェアして日本の方とつながっていくっていうことはそんなに難しくないことだっていうのが思ったんですよね、はい。うん、それで今回、まあ、あの秋子さんとも実は今しがた先ほど初めてお話をさせていただいたばっかりなんですよね、はい、その通りです、はい。それで急に私がこんな風にインターネットの番組を立ち上げるって言って
ったのもつい30分ぐらい前の話なんですけども、はい、でもこの舞台裏のバタバタも含めてね、私たちのこの支援活動というか、日本の被災地に向けての活動を皆さんと一緒にシェアできたらなんかいいなって思ったんですよね。はい、はい、ということでご協力をいただくことになりました。それで、はい、まあ、今回は第1回目の会議ということで、はい、まだ私たちお互いにそれぞれ、ね、詳しくわからないところがありますので、最後にですね、はい、それぞれが私はこんなところが強いですっていう強みをシェアして第1回目の会議の方は終了しようかと思ってます30秒ぐらいで30秒ぐらいでいきましょうか。はい、それではじゃあまず千佐さんからいきましょうか。私の強みはこんなところですっていうところをちょっと教えてもらえますか。強みですか、はい、ね、私とりあえず とにかく音楽が大好きなんですよ、はい、それでね、この名もない帯さんが作られた、はい、名もない絆のメロディー、そしてシュウさんの書かれた、はい、詩がね、ええ、とても身にしみ、なんて言うんですか、もう私の表しきれない感情を、はい、もうストレートに表してくださってる曲だと、はい、うん、もうそれでももうそのなんて言うんですか、このことを話したら泣いてしまうんですけれども、はい、でその帯さんの書かれたブログとか全部読んで、はい、うん、私にとても当てはまることをズバリ言ってくださってる面があって、お金の支援は経済的になかなかできない、被災地に直接行くこともできない、物資でも何らかの物資送るにも送れないっていうね、はい、この私の気持ちをズバリブログで書かれてたのをパッと見た時にも、うん、私もズバリ同じ気持ちで、うん、そしてその帯さんがその歌を通じて被災地にこの応援のエールを送りたいっていうのを聞いたときに、私も応援に参加したいしと思ったんです。だから私もこの応援にかけてはもうすごく頑張りますんで、はい、うん、もっと一人でも多くの人に伝えたいように頑張りたいと思います。はい、応援団長ということですね。応援団長で、はい、それでは、一度ここで配信お知らせが入りまして、また1分後に配信を続けたいと思います。お知らせです。